じゃあそんなこんなでプレゼントを授与できましたし、ラスト一曲、ね、やろうと思います。そこは素直にラスト一曲イエイつって喜んでほしかった ね, ね、ちょっと悲しいわかけらも持ってなさそうな映画で、ちょっと悲しいわってめっちゃ英語で言うんだよこいつ。まあね、そんなこんなで、まあよくこっちはダンスメインでこっちは歌メインでってやってるんですけれども、まあ頑張ろっか、頑張りましょう。お互いの得意分野を生かし、そうですね、そして歌詞間違えたらごめんね。あ、いいよ、許す。はい、スタンバイ。オッケー。皆さん絶対盛り上がる曲だから、前に来て声出して汗かく準備を整えてください。カニさん中心でしょ。なんで名指しなんで名指し。オッケー、じゃあ行きましょう。ミュージックスタート。Do it.
ということで、以上で私と工藤愛理のステージは終わりになります。久しぶりに踊ってみた感想、ちょっと待って、オッケー、オッケー、ドンキーキーゲーム、うまい。あれですかね、年なんだろうね、ちょっと体力スケールは、はい。じゃあ、こいつが息整えてる間に、さっきの色紙の方は皆様にお渡しすることはできないんですけれども、私もう一枚今回絵を描かせていただきました。で、そちらはメッセージカードにもできる仕様になっておりますので、自分で取っておくなり、なんかメッセージを書いて愛ちゃんに渡されるなりできるようにしますので、物販の方で一緒に販売しております。もしよかったらお手に取ってやってください。ということで、愛ちゃんそろそろ大丈夫？うん、うん、大丈夫。いいな。今日は1ヶ月ぶり？違うな、嘘ついた。2月28日を抜いたら、まあ、1ヶ月ぶりぐらいなんですけど、ね、まあ、やっぱ久々にね、ステージに立つってなるととっても緊張、うん、あとこの距離気になるね。ごめんなさい。そう、いいよ。だいたいパーソナルスペースがここを出た途端にお互いのパーソナルスペースこの辺になるから。そうだね、うん、いつもね、だいたいね、なんでだろうね、うん、わかんない。で、永遠の謎ってことにしとこ。いいよ。何、どこまで話したんだっけ。そう、1ヶ月ぐらい、まあ、空いてしまったんですけど、うん、ちょっとこれから徐々にね、新作を次々と出していこうと思ってるので、まあ、イベントにね、来ていただけたら嬉しいなって思ってます、うん、はい、そして今月は岡山に初、ちょっと遊びに行こうかと。遊びにですか？遊びにじゃなかった。よし、遊びに来い。ようこそ岡山。岡山いいね。ね、ラッピーエールというところで、あ、はいはいはい、30分ぐらい枠を取っていただいているので、結構長々とやらせていただくので、よかったら暇な方はぜひ遊びに来てください。行く行く行く。ありがとうございます。すごい、なんかデフォルメキャラみたいな、デフォルメキャラみたいな。何それ。はい、かわいいですね。そうだね。遠征ではないんですけれども、私も来週またドリームステージパスでステージをさせていただくことになっております。で、昼と夜となんか2部あるみたいで、今回で私全部違う曲歌おうと思ってます。おお。なので、まあ一人の持ち時間が何分になるか分かりませんけれども、結構な曲数を頑張ってやろうと思うので、皆さんよかったらご予約などなどよろしくお願いします。ということで、はい、なんかちょっとだけなんかペペ聞こえたけど、まあいいや、終わりましょうか。そうですね、皆さんこの後は本日の主役たちのステージですので、どんどん盛り上がっていってください。イエーイ。ということで一緒にご挨拶しましょうか。はい、せー、ありがとうございました。はい、やめてボケてるのバルさん。せーの、ありがとうございました。届けてないです。届けてないですかね。どうしようね。